ヤマハ DY32G を紹介します。一人でも取り回しのいいシャフト線です。漁師さんだけに使用感はありますし、汚れやゴミもいっぱいありますが、その辺は手を入れていただき仕上げていただければと思います。ポンデックス GPS 魚探、かじリモコン、スパーカーオーニング、アンカーウィンチ、巻き上げ機、そしてインバーターがセットされています。エンジンはヤマハ MD580 KUH が搭載されています。最大馬力260馬力です。2013年に200万円ほどかけてフルオーバーホールされたエンジンです。明細書もございます。最初はね、回転系が動かなかったんですけど、少し上げてみたら動きました。